ご乗車ありがとうございました。まもなく終点の東京に到着いたします。10番線の到着でお出口は左側です。お降りの際に落とし物、お忘れ物ございませんようご支度をしてお待ちください。お茶の水四ツ谷新宿方面の中央線は1番線2番線にお参りください。赤羽浦和大宮方面京浜東北線は3番線です。花形巣鴨池袋方面の山手線は4番線。総武快速線錦糸町津田千葉方面成田エクスプレスは総武地下方面へお参りください。前浜海浜幕張蘇我方面京葉線八重洲連絡通路を通りまして京葉地下方面へお参りください。宇都宮線長崎線常磐線の各線は3番線山手線4番線失礼しました。3番線の京浜東北線4番線の山手線をご利用になりまして上野駅でお乗り換えです。新幹線各線と地下鉄丸ノ内線はお乗り換えです。本日は快速ムーンライト7号をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点の東京に到着いたします。